こんにちなー、ゆっくりグイニャスと、ゆっくりアニナスなー。今日は、ルナシーの、J さんの伝説参戦を語るにゃ。ナスは、J さんのベースラインが好きでよく聞いてみたでコピーしてたにゃん。まずはルナシーが結成されて、活動するとき、リーダーを作らなかったのは、J さんの提案って噂にゃ。理由としては、メンバーそれぞれがいろんな場面で、先頭に立てるように、みんなで、柔軟に活動できるようにって、考えかららしいにゃ。曲をみんなでアレンジしているのも、この思いからみたいにゃ。確かに、個性の強いメンバーが集まってるだけに、リーダーを決めなくても、バランスが取れたのかもしれないにゃ。お次は、ファンの間では伝説と言われている、1995年12月23日の東京ドームのルナティック東京ってライブにゃ。このライブで演奏された名曲ロージアでの J さんのベースソロがかっこよいにゃ。J さんが英語のセリフを喋った後マイクスタンドを投げるにゃ。かっこいいにゃ。でもその後トラブル発生にゃん。なんと。ベースのストラップが取れて、その後立て膝でベースを弾くにゃ。そんなトラブルがあってもかっこよく見せる J さんはすごいにゃ。闇だったらトラブルあったらめちゃめちゃ焦りそうにゃ。最後に、また名曲ロージアについてにゃ。ロージアのライブで J さんが読み上げる英語の歌詞の部分は、当時スランプになってた弱い自分自身とお別れをして、その弱い自分を葬るための遺書というコンセプトみたいにゃ。本当に VK 以前に熱いロッカーって感じの人にゃ。確かに J さんといえば熱いというイメージあるにゃん。ルナシーをベーシストとして支えると同時に、精神面も支えている兄貴みたいな存在の人にゃ。そういうところも大好きにゃ。闇の一番お気に入りの曲はイメージに収録されているメカニカルダンスで、ライブ映像のイメージをアリアルで当時の演奏シーンが見れるんやけど、この曲のベースソロがめちゃめちゃかっこいいにゃん。みんなの思う J さんのかっこいいところをコメント欄で教えてくれると嬉しいにゃ。じゃあ今日はこの辺でありがとうございましたにゃ。